はい、皆様どうも、マフロです。はい、それではニャンコ大戦争をやっていこうと思います。どうぞ、よろしくお願いします。はい、今日はですね、ここのお知らせ。春の大イベント開催。こちらで、ガチャ、猫缶割引キャンペーンやってますので、ガチャに特化した動画にしたいと思います。ね、今まで、貯めてきた甲斐がありますよ。はい、それじゃあ通常のガチャから回していきましょう。いっぱい回せて嬉しいなと。小屋しも嬉しいなと。お、お師さんですな。悔しい引きですな。じゃあ冷蔵庫を、あ、なんか使ってない人もいる。あ、まあでも小屋しはまだまだだな。はい、それではですね、とりあえずレアガチャのこのチケット回しましょうか。猫缶使う前に。さあさあ、行きます。お、魔剣士さん。ニューではないけども、まあ、ね。はい、じゃあ、初回限定の、この、1回ガチャルの30、こちら行ってみましょうか。お、エステさんは普通に嬉しいかも。ふん。じゃあ今はドラゴンエンペラーズですかね。はい、超激レア確定らしいですので、こちらを回してみたいと思います。ドラゴンエンペラーズ、カムクラさん当たったやつだよな。頼むからカムクラさん被るのだけはやめてほしいなと。はい、それでは行きますよ。ほい、まずは普通泥棒ファイター。なんか新しいの来た。トースターっぽいな。そのままやん。お、なんだ、ブリキ。お、エステさん、ロッカー、激レアも濃い。激レアも持ってる人多いな。お、パワーアップしたオタッキーさん。これは人魚さん。お、って絶対1体は来るんだけど、ライデンさん、この人はどういう性能ですか。とりあえず使おう。ライデンさん、ライデンさん、あ、編成じゃない、パワーアップできたら黒い敵か浮いている敵に特化した能力が嬉しいなと。赤い敵か。赤は結構いっぱいいるんだよな、赤い敵に強い人。まあ 100% ぶっ飛ばすだから、うん、まあ嬉しいですな。できれば黒い敵にが良かったけども、バーベルさんは黒い敵に超ダメージだね。
これは？お、天使か。天使はどうなんだろうな。まあレアはニューはいなかったかな。なかなか充実してきましたね。まあまあまあ嬉しいね。はい、今回はすいません、ちょっと盗撮力の方がないんでね、ガチャだけの動画にしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。ではさようなら。